こんにちは。本日のクロッキーのモデルは小さぎさんです。それでは1ポーズ目いきましょう。よーいスタート。あと1分30秒。あと1分です。あと30秒。あと10秒。はい、終了です。それでは次は2ポーズ目になります。よーいスタート。あと1分30秒。
あと1分です。あと30秒。あと10秒。はい、終了です。それでは次は3ポーズ目になります。よーい、スタート。あと1分30秒。あと1分です。あと30秒。あと10秒。はい、終了です。次は4ポーズ目になります。それでは行きましょう。よーい、スタート。
あと1分30秒。あと1分です。あと30秒。あと10秒。はい、終了です。それでは次はいよいよ最後のポーズになります。5ポーズ目です。よーい、スタート。あと1分30秒。あと1分です。あと30秒。あと10秒。はい、終了です。お疲れ様でした。いかがでしたでしょうか。本日のクロッキーのモデルは小サギさんでした。
それでは次回も一緒に1日5ポーズ楽しんでやっていきましょう。バイバーイ。